杭を受けて立つ。面白い。もらった。打たせるかさせない。もう一度消えた。ここで決める。幻想ババかジャガーミラージュ。押し上げろ。ここで舞い降りろ。同点だ。嘘だろ。もらった。早い。終わらせる。佐久間イーグルタウン。見るな。これで決まりだ。何しやがる。聞こえたか。離れろ。今の確認した。退場だ。やったな相棒。またやろう。アステカだ。